僕の興味を引きつけてやまない生物、アサリ。三河湾の海水を浄化するために続けてきたこれまでの6年間の研究ではいくつかのことが分かった。アサリの海水ろ過能力が高いこと、活性が上がる塩分濃度は 3%、水温は30度が最適で、暗い場所を好むこと。しかし、アサリによる海水ろ過には水質の低下が伴うことも分かった。ろ過が進むにつれ、弱アルカリ性であるべき海水の pH 値が下がってしまうのだ。昨年度の研究では、その打開策としてサンゴ砂から溶け出す炭酸イオンの効果に注目した。しかし、期待した結果が出ないどころか、かえってサンゴ砂のある方がより pH 値が下がってしまった。ただ、ろ過の具合で見ると、砂がある方がより海水の透明度が増している。様子を比べると、砂のある水槽のアサリの方が水管を伸ばしてより元気に見える。砂があることでアサリの活性が高まって排泄物が増え、その影響で pH 値が下がったのではないだろうか。では、アサリの活性を高めつつ pH 値を下げない方法はないのか。中学校生活最後の戦いが始まった。これまで撮りためた映像を見ていて、僕はあることに気がついた。海中の映像には決まって緑色のアマモが映っている。アマモは植物であり、二酸化炭素を消費して光合成を行う。二酸化炭素が水に溶けると酸性になるということは、逆に海水から二酸化炭素を取り除けば海水が酸性化するのを防げるのではないだろうか。そのためにアマモの光合成が使えるのではないだろうか。いつもの海水浴場で採集したアマモ。このアマモを入れた水槽でアサリに海水をろ過させ、pH 値の変化を測定することにした。ずっと続けてきた研究なので、実験の準備にも慣れた。まずは海水を用意する。塩分濃度は 3%。水槽の容積から必要な塩の量を計算する。濃度計を使い、微調整を繰り返しながら、ぴったり 3% に合わせる。昨年度の研究の結果に基づき、水槽に砂を敷き、アサリの活性を高める。そして今回の目玉となるアマモを水槽に植え付けていく。途中で抜けてしまわないよう一本一本丁寧に植え付けた。さらに光合成を促進させるために照明を当てた。アサリにとっては暗い方が良いのだが、今回はアマモの効果を見るため、あえてこのようにした。アサリを投入する前に実験開始時の pH 値を測定しておこう。8.95。この値がこの後どのように変化していくのだろうか。さあ、いよいよアサリを投入し、実験開始。投入されたアサリはすぐに水管を伸ばし、ろ過を始めている。ここから3時間、30分ごとに海水を採取し、pH 値を測定していく。単調な作業だが、ちょっとしたことで測定誤差が大きくなってしまうので気が抜けない。測定の都度、結果を表計算ソフトに入力し、記録を残す。実験の経過はこの通り。
初めのうちは細かい砂の粒子で濁っていた海水がアサリによるろ過で透き通っていくのがわかる。この後、比較を行うため、砂とアサリだけでアマモを入れない状態でも同様の測定を行った。実験結果をグラフにするとこのようになる。赤がアマモを入れた場合、青がアマモを入れない場合である。明らかにアマモを入れた方がpH 値の低下が少ないことがわかる。アマモにはアサリの海水ろ過に伴うpH 低下を防止する効果があることを実証できた。つまり三河湾の特産品であるアサリと同じく三河湾でごく普通に見られるアマモを同じ環境下で飼育し、その光合成を利用することで海水の水質を保ちながらアサリの大きなろ過能力を生かした海水浄化が可能になると言える。さらにアサリの住む砂地をアマモが覆うことで海底面が暗くなり、アサリの活性がより高まることも期待される。これは僕が研究を続けてきた三河湾の寺部海水浴場だ。矢印で指し示した場所にアマモは自生し、その周辺にアサリも生息している。アサリとアマモの利用は他の場所から新たなものや生物を持ち込む必要がなく、三河湾の生態系を破壊する危険も少ない。三河湾は水温、塩分濃度など、もともとアサリの生育に適した海なので、アサリが多く生育する場所やその近辺にアマモを植えていくことで、安全に、しかも効率よく海水を浄化できる。これこそ僕が追い求めていた海水浄化システムの一つの形だと思う。アサリと共に歩んだこの7年間。中3の今年でこの研究は一区切りを迎えるが、僕にはこの先の目標ができた。この研究を三河湾以外の海にも応用したい。世界の海には様々な二枚貝がいて、様々な海藻もある。その海に元からいる生物を上手に組み合わせ、できるだけその地域への環境へのインパクトが少ない方法で世界の様々な海をきれいにしてみたい。世界中の海を待ってろよ。